こんにちは、講師です。今回は私の最近の食生活について話していこうと思います。ビーガンになった理由という動画を投稿して3年ぐらいになると思うのですが、最近は完全なビーガンではなくなっています。私がビーガンになった理由はコリン性ジンマシンという病気を発症したことがきっかけでした。汗が出そうになると背中を中心に腕や足も痛がゆくなってしまう症状が出て、精神的にもかなりきつい病気でした。その病気を治す過程でそもそも薬で病気が治らないことに気がついて、病気の治療法について調べている時にピースフルクイジーンの高島亮也さんが過去に私と同じ病気になっていてビーガンだという情報を見つけて、もしかしたら食事を変えることでコリン性ジンマシンの症状が改善するかもしれないと思い、私も食事をビーガンに変えました。結果は症状が5割程度良くなりました。抗ヒスタミン薬だと 2,3 割程度しか良くならなかったのに、食事を変えただけで薬よりも効果がありました。治すのには10年かかると専門書などに書いてあるのですが、サプリの力なども借りて半年でほとんど症状が出ない状態にすることができました。ちなみに亮也氏はビーガンになってもコリン性ジンマシンの症状は全く変わらなかったそうです。それで症状を改善させた数年後にまた症状が悪化したりいろいろあったのですが、フィシオエナジェティックという体に治し方と治す順番を聞いて、あらゆるアプローチで慢性病や体の不調を根本的に治すことができる治療があるのですが、それを数回受けて今はほぼ完全に治っている状態になっています。この辺りの話をもっと詳しく知りたい方は、私が以前に投稿したコリン性ジンマシンの病歴について話している動画や、薬で病気は治らないという話、それから実体験に基づく病気の治し方、概要欄にリンクを貼っておきますので、興味があればそちらからご覧ください。それでどうして最近は完全なビーガンではなくなっているのかというと、コリン性ジンマシンとそれの原因になっていたヒスタミン不対症を克服したからです。ヒスタミン不対症はフィシオエナジティックの検査で判明したのですが、ジアミンオキシダーゼというヒスタミンを分解する酵素の不足などが原因で、体が食品中に含まれるヒスタミンを分解して処理しきれていない状態でした。もしかしたらコリン性ジンマシンの症状が食事を全てプラントベースに変えて5割も改善したのは、ヒスタミンを含む肉とか魚とかの食品の摂取量が減ったことによるのかもしれないですね。それで1年前にヒスタミン不対症も克服していて、コリン性ジンマシンの治療は完了しているのですが、それでもめちゃめちゃ過剰なストレスを受けた時だけまだ症状が出ることがなぜかあります。完璧に 100% 治ったとは完全には言い切れないのですが、生活に全く支障がないレベルでほとんど 99% 完璧に治っているというのが私の現在の病状です。要は動物性のものやヒスタミンを多く含む食品を食べてしまってもコリン性ジンマシンの症状が悪化することはなくなったということですね。その他の健康面でも完全なビーガンでなくても動物性を食べ過ぎなければ体調が悪くなることはなくなりました。それから話が変わるのですが、地球環境の問題についても以前の動画で話した気がするのですが、ビーガンについて調べている時に環境問題の実態も知ることになって、その取り組みも兼ねてビーガンのライフスタイルを続けていました。しかし極端な話ですが、地球上の全員がビーガンになったとしても、それで地球環境が全て解決するわけではないことが分かってきました。事例を2つ紹介しようと思います。鹿にはニホンオオカミという天敵が存在していたのですが、ニホンオオカミは絶滅しているため、鹿の狩猟をして鹿の数を減らさないと鹿の数が増えすぎてしまいます。そうすると木の実などの餌がなくなってしまい、山の樹皮を食べてしまう食害が増え、木がボロボロになってしまいますし、幼木だと木が正常に育たなくなってしまうそうです。つまり狩猟などである程度鹿を減らさないと森林環境を維持することができなくなっているということです。陸地だけではなく海でも似たような話があって、地球温暖化などの環境変化が原因でウニが増えすぎてしまい、
磯焼けが発生してしまい、それを防ぐためにウニをその場で間引いたり、増えすぎたウニは餌がなくなるので身入りや品質が悪くなるのですが、それを収穫して再生養殖で身入りや品質を改善して出荷させるということをしているそうです。磯焼けで藻場がなくなれば魚が卵を産んだり稚魚が育ったりする場が失われますし、海藻は海中で CO2 を吸収する役目もあるので、海藻が減ることで地球温暖化がさらに悪化してしまうという悪循環にもなってしまっているそうです。ビーガンのライフスタイルは確かにめちゃめちゃ素敵な考え方だと思うのですが、しかし生き物を殺さなければそれが必ずしも地球環境のためになるとは限らないということです。鹿やウニなど他にもあるとは思うのですが、生き物を殺さないことによって生態系が崩れてしまい、他の生き物が生きていけなくなることがあります。動物を搾取していないはずなのに数を減らしてしまっていることが起きていて、何のためにビーガンやっているのかわけわからなくなってきますよね。健康に関してもそうで、ビーガンになれば全ての人が必ずしも健康になれるわけではないようです。動物性を取らないとどうしても体の不調を起こしてしまう人が一定数いるようですし、私の場合動物性をやめて間もない頃、一時的にですがミネラル不足で冷え性になってしまったり、最近は鉄不足が原因でブレインフォグになっていました。今はどちらも改善しているので大丈夫ですが、食べる食材の種類を減らすと栄養が偏るリスクがあるということですね。特に植物性の食材からは吸収が悪い非ヘム鉄しか摂取ができなくなるので注意が必要みたいです。ビーガンではない人も栄養が偏るリスクはあるので注意は必要だとは思います。このようにビーガンになったとしても必ずしも良好な健康状態を維持できるわけではないし、環境問題を全て解決できるわけでもないです。でもビーガンに限りなく近づいて動物性を食事から減らしていくことは明らかに健康にも環境にもいいと思います。ビーガンかビーガンでないかという二極で考えるのではなく、できるだけビーガンに近づけていく。例えば1週間のうち5日は動物性を避けるとか、健康や環境に配慮された動物性の食材のみを食べるようにするのもいいと思います。例えば鹿などのジビエや再生養殖のウニ、インド料理のギー、ヤギミルクなどですね。ジビエの鹿や再生養殖のウニなどは生産者の活動に投資する感覚で購入することができるのもいいですよね。私自身は最近は家で自分でご飯を作る場合は今までと同じで動物性の食品は使わないようにしています。誰かと外食に行くとき、メニューにビーガンオプションがない場合は動物性をとってもいいようにしています。その方がお店の選択肢が広がるので人付き合いが楽になることがあるし、たまには動物性も取るという食事のバランスも取ることができます。ここまでの話をまとめると、ビーガンになったきっかけである持病のコリン性ジンマシンをほぼ完全に克服できたことと、地球上の環境問題や地球人の健康を総合的に考えてみた結果、完全なビーガンである必要はないなと思い、今は柔軟なベジタリアンという意味だそうで、強いて言うならフレキシタリアンとやらになっています。今回は私の最近の食生活について話してみたのですが、いかがでしたでしょうか。感想、意見、質問などがありましたらコメント欄にてお願いします。いいねボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。では。